とんちゃんおはようございます。今日はですね、明け方ポンちゃんが部屋の扉を開けてしまう事件がありました。はい、ポンちゃんよいしょ。とうとうですね、自分で扉を開ける方法を見つけてしまいましたね。これからは猫危険防止策、毎日きっちり閉めなければいけないということが分かりました。今まではですね、自分で扉を開けるということがなかったので、まあ、気がついてなかっただけですけどね、割と緩慢にしていましたが、これからは必ず閉めるということを徹底しなければいけませんね。そして、ジャン君は扉を開けようとするけれども断念するようです。開けたいときはポンちゃんにお願いするっていうパターンになると思いますよ。そうだね。さあ、どんどん部屋の片付けも早くしないとね。ということでした。ね。発見されたと思って帰ってきちゃったね。よいしょ。はい、今ポンちゃんが開けたのはこのくらいです。そしてですね、この扉に関しては、前にもお見せしたかと思いますが、貼るところをね、動画で収録できなかったんだけど、両面テープでこのプラスチック製のこれですね、保護するもの、これが貼ってあります。ポンちゃんが爪をこうやっても大丈夫です。柱にもまた別のものをつけたいと思います。はい、ポンちゃんやってもいいよ。はい、ちょっとバツが悪かったポンちゃんは窓辺に来てごまかしています。ポンちゃん、ポンちゃんの自由がまた一つ広がったね。ね、一応想定内だよ。そういうことになるだろうなと思って、あそこのヘリには貼っといたからね。この代わりですね、ミスったらポンちゃんが1階に降りちゃいますので気をつけよう。ジャン君、ポンちゃんだったらね、ジャン君の上をまたいでここへ行くと思うよ。ジャン君は優しいんだね。ジャン君、いいよ、ここほら。はい、で。風が来るからいいやって思って。優しいちゃん君と大胆なポンちゃんです。じゃあ、引く。ジャン君、ちょっとお尻をしてあげようか。いらないの？あ、ポンちゃんが来たよ。ポンちゃん、少し後ろに下がってあげるとか。
いいんですか。ねえ、ポンちゃん、ポンちゃん、なんか知らないけど、こんなのが部屋の中に来ました。そこでですね、じゃーん、虫取り網。これはですね、ハエが部屋の中に来た時に買いに行きました。そして過去3回ハエを取っています。よいしょ。さあどうでしょうか。ごっついアップになってる。もう片手ちょっとこれ持ってるとこで、ね、はい、いい話してきた、はい、手で捕まえると結局匂いがあれ落ちた、あ、しまった、どっか落ちた、あれ結局くしゃくしゃになっちゃうんじゃないの。匂いが出るやつだと思ったので、あれ音って言ったよ今ね、うん、え、およね、二次元、二次元、三次元の世界に行っちゃったかも、ね、よで、すぐに逃げたかな、すごいな、ん、ん、消えた、
出てくる時も突然出てきたし、異空間に飛んだんじゃないの？どういうこと？って音がしたってことは何かに当たったってこと？今さ、カゴがあったけど、カゴの中とかに入っちゃったとか、これのこれ、いやいや、そんな遠くには行ってないです。今ここにカゴがあったよね。カゴ、こういうカゴが下にあったんだけど、それだっけ？あ、先ほどの虫はですね、この辺にいて、ご自分で帰っていきましたあ、斜めにしちゃった。これが結末でございました。網戸と窓の、隙間あたりからですね、どうやら入って、そして出ていったようです。さようなら。